はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回はね、もう出てますが、こちらになります。はい、ウルトラマンアルティメットルミナス15弾ということでね、はい、こちらもうフルコンプしてあるのを購入させていただきました。以前ね、このアルティメットルミナスをガチャガチャ回しまくってね、ウルトラマンが出るまでやったら5000円以上かかったっていうね、苦い過去があるんで、もうコンプ状態で購入しました。はい、それのもう15弾ですね。早いね。やっぱ人気があるから続いてるんでしょうね。まあ、ラインナップはね、1番ウルトラマンゼアス、これちょっとわからないですね。まあ、昭和風のテイストしてますけれども、はい、2番がウルトラマン C タイプスペシウム光線バージョンということでね、はい、またウルトラマンがラインナップされてます。3番がアストラですね。これも昭和ウルトラマンですね。懐かしい。はい、であとはね、もう毎度おなじみのルミナスユニットがついた解体中のビル、はい、こちらが2つの計5種ですね。はい、これに今回はね、こちらもご紹介していきたいと思います。ダンとね、プレミアムバンダイから出ましたアルティメットルミナスウルトラマンベリアル、はい、こちらをね、実は購入したんですね。はい、ベリアル、ウルトラマンベリアルって全然知らないんですけれども、フォルムとかがすごい好みだったんで思わず買っちゃいました。はい、これはもうね、箱か段ボールから出してます。で、箱がこちら。はい、いや、もうかっこよくない？ウルトラマンベリアル自体は知らないんですけど、もうこのフォルムがかっこいいなと思って。はい、しかも何気に箱が大きいんですよね。で、このウルトラマンベリアル、これをさらに開封したのが、はい、こちらブリスターですね。はい、アルティメットルミナスがもうでけえ、ルミナスユニットがもうすでにでかい。で、補助パーツが2つついてて、本体も普通のウルトラマンよりでかいんですよね。ウルトラマンベリアルって元がでかいのかよくわからないけれど、で、手の補助パーツ、手の予備パーツに、左手右手で、この武器がね、この武器の名前がギガバトルナイザー、はい、ギガバトルナイザーっていうね、武器ですか。はい、こちらがね、なんだろうね、コンボみたいな、ということでね、以上の6点、はい、普通の15段の5種とプレミアムバンダイのウルトラマンベリアルを合わせて6種を今回ご紹介させていただきます。ウルトラマンのフィギュアだけをね、組み立ててルミナスユニットつけて完成させたいと思います。まあ、こっちのね、ビルは、これは組み立てません。はっきり言ってね、これもね、組み立てて飾ったりしてないんですよね。ただユニットだけ取り出してるんで。はい、では早速組み立てちゃいます。はい、組み立て終わりました。ではね、早速ウルトラマンゼアス、はい、こちらからご紹介していきたいと思います。こちら、いや、やっぱでき いな、このシリーズ。すっごいでき いわ。このゼアス自体はほんと知らないんだけれども、ほんと昭和チックな
ウルトラマンやな。はい、こう頭部のね光沢感がいいね。はい、続いてアストラ、はい、こちら昭和って感じのもうテイスト、すごい昭和感あるねアストラは。もう昭和のウルトラマンのねもう代名詞的なこの黒い点目の黒い点、哀愁あるね。うん、アストラ自体ね私も見たことはないんですよね、うん、ここにこういうもなんだろうねエンブレムみたいなのが入ってるのね。で特徴的なのがここの太もも部分にこう鎖ついてるんだね。これなんだろう、見たことないからわかんないけど意味ありげだよねこれね。この鎖もともとつながれてたって感じだよね。いやいいね。はい、ウルトラマンスペシウム光線バージョン、こちら。いや安定的なもうこのフォルム絶妙、再現度高いね本当ね。この500円するだけあるね一回ね。このね目のところのねやっぱりここにね黒い点があるんですよね昭和ウルトラマンは。はい、続いてがプレミアムバンダイ限定のウルトラマンベリアル、こちら。めちゃんこめちゃんこかっこいい、なんだこれはめちゃくちゃかっこいいぞ。うわまがまがしい、悪っぽいね、悪っぽいけどすっげえかっこいい。なんなんだこれは。もう全体的がもう艶消しブラックなんですよ。もう艶消し、もうちょっと見るとエヴァンゲリオン初号機に見えなくもない、はい、いやーすっげーかっこいいわこれ。しかもでかいと思ったらこうスケール的には同じなんだよね。ただやっぱこうボリュームっていうのかな、そういうのがあるんだよなベリアルで。やっぱり市販品だけあって、なんか塗装ももうしっかりしてんだよね。もうこのクリアパーツ、目のクリアパーツもグラデーションっぽくなってるしね、すっげーわ。でこれに、付属するパーツが、こちらのね、武器を持った左手、はい、こちらをね差し替えます、はい、はい、差し替えるとねこういう感じになりますね。ボリュームがやっぱりアップしますね持つことによって。確かにこれは500円では出せないいやすげえかっけえなこいつ。うわしかもこれのねまた違うところはね、
ルミナスユニットがこの縦長で、しかもねスイッチがね他のと違うんですけど、しっかりした黒のプラスチックバーになってるんですけど、色がね紫なんですよ。他は全部白なんですけど、ここがやっぱり違うね。しかもここ2つついてんだよね、 LED が。これが特徴的。ということで、それぞれねちょっと暗闇で光らせてみた。まずね明るいところでルミナスユニット全部光らせてみたいと思います。はい、全員それぞれ光らせました。はい、ゼアス目が光ってますね。で胸のカラータイマー、これも光っている。アストラもちゃんと光ってる。ウルトラマン、これも光ってる。でウルトラマンベリアル、はい、こちらも胸がね紫のカラータイマー、紫なまっちゃったけど紫のカラータイマーなんですね。で目もね、光ってますね。ということでね、これをねちょっと暗闇にして見てみたいと思います。はいはい、真っ暗にしてみましたけどどうでしょう。もう 目とカラータイマーだけしか光ってないんで、もう何かわからないんですけどね。はい、いやでもこれはすっごいかっこいいな。はい、とりあえず近くでゼアス、アストラ、ウルトラマン、でベリアル。感じですね。はい、では電気を明るくして戻したいと思います。はい、ということでね、いかがだったでしょうか。いやーこのシリーズはやっぱ外れないね。出来が落ちない、質が落ちない。でなおかつプレミアムバンダイ限定でいろいろ出してくるんですよね。いや、 やっぱいいですねこのシリーズは。ということでね、今回は、ウルトラマンだけ4体をご紹介させていただきました。はい、ウルトラマン好きな方はねまず外れないですねこのシリーズは。はい、もうコレクションとしても欠かせないアイテムとなるんじゃないでしょうか。はい、最後は回転台座にてね回してお別れしたいと思います。ぜひねこの機会にチャンネル登録、高評価、コメントいただけますと幸いです。ということで今回はこれにてご視聴どうもありがとうございました。
に